こんにちは、木下優香です。今日はね、じゃーん、みんな大好きケンタッキーを使ってケンタッキー炊き込みご飯を作りたいと思います。材料はケンタッキーとバターだけです。じゃあ作り方いきたいと思います。水に浸しておいたお水にケンタッキーのお肉を骨から外して炊飯器の中に入れます。ケンタッキーめっちゃいい匂いします、はい、チキンが、ご飯の上に乗せれました。ここにじゃん、バター。このバターを丸ごと1本乗せます。でこちらを炊き込みご飯モードで炊きます。はい、炊きました。ちゃんと炊けてるでしょうか。おー、なんかめっちゃ美味しそうです。ここはい、今度は炊けてるんでしょうか。じゃーん、あー、さっきよりめっちゃ炊けてる感じします。超美味しそう。すごいいい匂いがします。バターはもう溶けてますね。これを器に盛ります。じゃーん、のんちゃんダメじゃーん、完成です。で、最後炊き込みご飯を持ってその上に、ま、もう一本バターを追加して最後可愛くケンタッキーのチキンを乗せてみました。いただきます。さあ、美味しいんでしょうか。うん、うん、あ、なんかこのケンタッキー、あ、じゃ、このご飯にケンタッキーの風味が移っててめっちゃ美味しいです。しかもバターも乗ってるからめっちゃうまい。はい、やろう。わあ、バターご飯ってだけで美味しいもんね。そこにケンタッキーもプラスされるからめちゃくちゃ美味しいです。うん。あ、バーナーで炙った焦げた風味もいいです。炭、白いぼて。うん、うん、味付けとか全然なしで美味しかったです。うん、やっぱもうケンタッキーの味が完成されてるからそれだけでいいんですね。でもバターが乗ってるけど、今日はネバネバ野菜のお味噌汁です。オクラとか入ってます。熱い、ネバネバしてるから冷めてなかった。全然でも美味しい。うん、ドリンクもコーラです。あー、おいしい。この乗せてたケンタッキーも油をまとっとってめっちゃおいしそう。もちっとした皮にバターが絡んどってめちゃくちゃ美味しいです。うん、この
食べ物はなかなかジャンキーな、すごいデブ調になる食べ物ですね。魅惑の味がします。罪な味がする。バターと一緒に炊き込んだけ、ちょっとピラフっぽい風味です。ここがめちゃくちゃ美味しそう。バタートロトロです。あ、バターに溺れたい。コーラの甘さと冷たさが合うね。
肉もフリットしとって美味しいです。やっぱりバターがたっぷりついたところは美味しい。バターってなんでこんなに美味しいんだろう。いつも食べとったバター醤油ご飯とは違って、今回はさ、バターとお米も一緒に炊いたけさ、お米の一粒一粒にバターが絡んでます。ケンタッキーの皮の部分が美味しいよね。うん。熱くなってきた。ここにオアシスがありますよ。バターが溜まってる。めっちゃ暑い。汗かいてきた。あったかいのかな。なんでこんなに汗が辛くもないのに。まあ、熱い食べ物やけど。あー、バターがとろけてなくなっちゃいました。そこにバターが溜まってる。バターが滴ってます。
一口です。完食です。ごちそうさまでした。ケンタッキーバター炊き込みご飯めっちゃ美味しかったです。いやケンタッキーとねバターがねご飯に合わさったら美味しくないわけがないですね。そしてやっぱりもうバターは本当に神ですね。何でも食べ物を美味しく変えちゃう。とっても美味しくて簡単なのでぜひぜひ皆さんも作ってみてはいかがでしょうか。本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録ぜひぜひお願いします。明日も世界中のみんなが美味しいものを食べて幸せに過ごせますように。レッツイートアンドスマイル。バイバーイ。本日の体重です。終わりました。あーやばい。じゃーん。Ha ha ha.